83.7 メガヘルツ FM 戸塚ハグザーライフ命を抱きしめようの時間です。この番組は高齢になっても、そして病気の時にも、障害を持っても安心して暮らせる街づくりを目指して、介護、医療、福祉の情報をお届けする番組です。2017年9月12日火曜日、今日も3回の放送をお届けしてまいります。朝9時からの放送、そしてお昼の2時から、夜の8時からと、どうぞお付き合いください。さあ、今日のハグザライフ命を抱きしめよう、リクエスト曲いただいています。先日行われましたぴっかり夏祭り、8月26日土曜日のことでありましたが、その時ご参加なさったミキト君のお母さん、ミキト君をベビーカーに乗せて、私はミキト君と仲良くなれたので、私がミキト君のベビーカーを押しながら、ミキト君のママは盆踊りを踊りたいと、その無言のメッセージが伝わってきたのでね、私がベビーカー押しながらママのそばにいますよとお話しして、ミキト君のママは盆踊りを本当に楽しかったと踊ってらっしゃいました。そのママからのリクエスト、ぴっかり夏祭りでもステージでカオさんがご披露しました東戸塚地域活動ホーム光のテーマソング、笑顔の光。今日はその全曲をお届けしてまいります。先週の放送でもぴっかり夏祭り、東戸塚地域活動ホーム光の夏のお祭りの取材の様子、皆様にお聞きいただきましたけれども、そこにはカオさんの歌は一部だけでありました。改めて今日、笑顔の光全曲お届けいたします。素敵なカオさんの歌詞なんですよ。カオさんがお話してくださいましたけれども、東戸塚地域活動ホーム光のスタッフの皆様と一緒に会議を重ねて、この歌詞が生まれたそうです。どうぞ聴いてください。そしてメインのコーナー、89歳の義理のお母さんの日常をまたお届けしてまいります。今回はスプーンのこと。なかなかスプーンも持ちづらくなったお母さんであります。くるっと回っちゃってね、上手に握ることができなくなりましたが、それを打開するためにいろいろ探してみました。メインコーナーはお母さんの日常ほかでお届けいたします。連続エッセイは小木杉ひるねんこさんのウソップ物語第102話、そして戸塚区医師会インフォメーションは小松先生の B 型肝炎について、お便りコーナーも秘密のあっこちゃんからのお便り、そこにはプレゼントのことも書かれてあります。ご紹介していきます。最後のコーナー、生き生きヒントは、先日東戸塚駅周辺地域における認知症高齢者などの見守り支え合いについての会議が東戸塚地域ケアプラザで行われました。その時のご報告をしたいと思います。スタッフの方も含めて50人余りの方とともに、東戸塚駅周辺の魅力についても語りました。ラジオ局があるのが魅力ですって私が言う前に答えてくださった方もいて、本当に幸せでした。さ
さあ今日のハグザライフ命を抱きしめよう、どうぞ最後までお付き合いくださいませ。それではこの番組を支えてくださる4社の皆様をご紹介します。何でも気軽に相談してください。東戸塚を明るくする医療を目指す大久保総合内科クリニック、不動産でのお困りの方は地元の笠原企画へ、人に社会にお役に立つ企業を目指す笠原企画、処方箋受付から在宅訪問まで幅広いフィールドであなたのかかりつけ薬局を目指します。土日も営業、東戸塚駅西口徒歩2分、セントラルスポーツ脇平安薬局、その人らしく生きることを支援している社会福祉法人光、以上4社の提供でお送りします。9月12日ハグザライフ命を抱きしめよう、スタートいたします。それではオープニングの後の1曲目、何週間前にですね、スピーチバルーン、大滝詠一の歌声でお届けいたしました。実はこの作詞松本隆、そして作曲大滝詠一、歌大滝詠一でスピーチバルーンお届けいたしました。スピーチバルーンというラジオのコーナーも大滝詠一さんお元気だった時にはねなさってらっしゃというお話もいたしました。今日はこのコンビ、松本隆作詞、大滝詠一作曲のもう一曲をご紹介していこうと思います。私も大好きなこのコンビで作られた歌の中でも上位の方に食い込みます。この一曲、北海道札幌にも帰ってまいりました。あゆらですのでね、また改めて北の大地の話も報告させていただきたいと思っています。お届けする一曲、そうです、さらばシベリア鉄道。作詞松本隆、作曲大滝詠一、歌大滝詠一、さらばシベリア鉄道をお届けいたしました。この曲を聴きますとですね、私はまずは、童話12の月の贈り物を思い出します。そしていつかシベリア鉄道に乗りたいと強く思います。松本隆さんの歌詞の中にある不意にというこの響きがもう大好きであります。冷ややかな人、私の人生の中で、一番冷ややかだった人は誰かなって思い出したりもしました。12月が来る少し前に聞くシベリア鉄道、さらばシベリア鉄道が大好きであります。今日の一曲目、さらばシベリア鉄道をお届けいたしました。9月12日火曜日、ハグザライフ命を抱きしめよう、お相手は北海道札幌出身パーソナリティ、あゆら弥生です。さあ今日のメインコーナー、お母さんの日常、義理のお母さん89歳、介護度4、認知症の認定も受けています。このお母さんの日常を生活を支援するものとして、嫁である私が見たお母さんの日常、まあその一コマをねお届けしていこうと思います。わかるわかるとラジオの向こうでうなずいてくださる皆様、うちはこうなんだよっていう、さらに情報もお寄せくださる皆様、どうぞメッセージを
お寄せください。お待ちしています。徐々にいろいろな機能が低下してくるわけでありますけれども、年とともに、まあ、お母さんのことを持ち出すまでもなく、例えば昭和31年生まれ61歳になります相浦弥生でありますけれどもね、こう自分の中でもこの衰えを感じることが山ほどあります。確実にあれ洋服をですね、着るときに新しい季節がやってきて、そしてその衣替えで去年も着ていたあのブラウスを出したときに、あのズボンを出したときに、あら？これに去年は何を合わせてたっけ？と記憶が定かでないことが起こってきているのです。じゃーんいやもちろんですね、5年前は絶対、3年前も2年前もなかったと記憶しているんですけれどもね、皆様いかがでしょう。すごくこの、シャツ気に入っていて、何か上手にこれに合わせてもうお気に入りのファッションができたはずなのに、あれれれって思うことがあるんですね。アクセサリーもそうです。これにぴったりのネックレスをつけていてお気に入りで出かけていたのに、あれどれを合わせたのかなって思うこともあるんですね。困ったもんだなと思いながら、まあいろいろとこうハンガーを探しているうちに、あーって思い出すこともあります。そうだ、写真を撮っておけばいいんだなと思うこともありますが、まあいつもいつもその服を着て出かけた時に写真を撮ることまでもないこともあるのでね、簡単なイラストをね、このズボンの時にはこれは紺のズボンでとか、ストライプのズボンで、上はこのシャツを、そしてネックレスはこの長めのこのゴールドのとかこうやって書いとけばよいのかなと。幸いお友達にプレゼントしていただいた素敵な色鉛筆もあるものですからね。また72色のクレヨンも我が子たちが、ますみさんからプレゼントしてもらった、うちは双子だったものでね、72色を2つですプレゼントしていただき、それをね本当に小さくなるまで使いながら、まだ我が家にあるわけなものですからね、それを使ってさまざまな色を一目で分かるようにして、このシャツはあーって分かるようにするのもいいかなと。それはさらに自分でこの手を動かして色を塗ってなんていう脳の機能を低下させない予防にもなるかなって思ったりしているところであります。皆様いかがでしょうか。わかるわかるっていう方がいらっしゃったら、もうぜひともメッセージお寄せくださいね。さて今日のメインコーナー、お母さんの日常、スプーンのこと。89歳のお母さん、退院したての頃は食べることもなかなかその意欲もなくなっていたのですが、今はですねもう自分でしっかりと食べて、まあ、ミキサー食だったりゼリー状のとろみをつけてという食事ではありますけれどもね、誤嚥性肺炎の心配があるものですから、それでももう勢いよく食べてペロッと食べるんですね。自分でスプーンを持って、お箸はなかなか持ちづらくなりました。介護施設に入っています。
住宅型有料老人ホームですが、食堂で皆さん揃って食べるわけですけれどもね、そのスプーンがくるくるとこう指の中で回ってしまうんですね。落としてしまうんです。それでお母さんなんかスプーン探してきますねということで、大きな薬局に行きましたら、離乳食、赤ちゃんの食事のすぐ横に介護食のさまざまな商品、そしてスプーンも並んでいました。先日伺った時のその薬局、介護食の方が前面のところに、前の方に出ていました。そういうニーズがあるんだなと思った次第です。568円のスプーンをお母さんのために買い求めてきました。すくいやすいスプーン、大きめでこぼしにくい、大きめで深めでと書いてありましたね。滑りにくい握りと書いてありました。なんとこのスプーン、ビジョンの商品でした。ビジョンといえば、赤ちゃんの離乳食の時にね、私の子供たちの離乳食の時に随分買い求めました。そしてその、哺乳瓶とか様々な器などもビジョンのものだったな。そのビジョンが今高齢者のためのものも作っているんだなと。このスプーン、お母さんのところに夫に持って行ってもらいましてね、今日のことなんですけれどもね。そしてゼリーを買って持って行ってもらうことを頼みました。大きめの口のゼリーでなければ、買ったスプーンはね、ご飯を食べたりお味噌汁を飲んだりおかずを食べたりというちょっと大きめのスプーンなものですからね、小さい口のゼリーの器ではダメなのでね、大きめの買ってお母さんのところに持って行って、お母さんに、スプーン買ってきたよって言ってね、お母さんの持ちやすさがどうなのか確かめてねって話をしました。報告を受けましたらね、またお届けしていこうと思っています。お母さんの日常、このスプーンは薬局で見つけましたけれどもね、戸塚の朝潮通り商店街の中の薬局で見つけましたが、その他にも通信販売でたくさんカタログに載っていました。スポンジをスプーンに巻いて持ちやすくするというものもありました。ですから今あるスプーンにそのスポンジ、さまざまな大きさがありましたけれども、こう差し込んでスプーンの柄の部分を握りやすく、スポンジだので握りやすい形にするものです。エチレンプロピレンゴムでできているスポンジ、NS18 というものでありましたね。これがいいのかなって思いながら、とりあえず薬局で買ってきました。そのすくいやすいスプーンをまず試してみようと思っているところです。もう一つカタログの中で見つけましたのはシリコンフォーク、これスプーンもありました。1080円、 20.3 センチの柄の長さ、金属と違い滑らず食べやすい、麺類も食べやすいシリコンフォーク。なるほどなるほど。使っていいねスプーンというふうにも書いてありました。先が柔らかくて優しい口当たり、先がヘラ状になるから滑り、すくいやすい、先がヘラ状になるからすくいやすいと書いてある使っていいねスプーンというのもありました。絵はポリプロピレン、先端部はエラストマーと書いてありましたね。カタログにはいろいろなこういった補助用具がありましてね、今回のが難しければまた別のスプーンを
ケアマネージャーさん経由でね、車椅子ですとかベッドの柵ですとか、まあ、いろんなものをこう用意してくださるメディケアさんに頼んでね、持ってきてもらおうかなと思っているところであります。これはいいよっていうものがありましたら、どうぞメッセージお寄せください。お待ちしています。今日のメインコーナー、お母さんの日常、スプーンのこと、その他お届けいたしました。さて、それではここでお便り、メッセージなどの住所などお届けしていきますね。メモのご用意はよろしいでしょうか。まずお手紙でくださる皆様、郵便番号からお伝えします。244-0805、 244-0805、 横浜市戸塚区川上町、三本の川、そして上に町、簡単な方の町です。川上町91-1 FM 戸塚、正式名称は FM はカタカナで書きます。戸塚は漢字です。ハグの係まで、もうこれでね、正式名称、この番組名はハグザライフ、命を抱きしめようですが、ハグでスタッフもみんな分かってくれます。ハグ宛て、または私の名前アイウラ宛て、奇変に目の相談の層に、山水の三浦半島の裏で、あいうらです。ひらがなで、やよい、あいうらやよいあて、お送りください。そして、ファックス番号、045-829-0837、045-829-0837、83.7MHz ですから、0837です。そして、メールを、使ってお送りくださる皆様、メールアットマーク fm-totsuka.com、 メール mail アットマーク fm-yokobo です。 totsuka.com です。 com となります。皆様からのゲスト曲もお待ちしています。浜のバタヤンのジングルお届けいたしました。バックに流れているのは浜のバタヤンのリクエストで、小林明の北帰行ということだったんですけれどもね、先ほどお届けしたさらばシベリア鉄道、大滝栄一の歌でお届けしましたが、大滝栄一が作曲している小林明の歌もあるのご存知でしょうか。皆様、浜のバタヤン知ってますか。熱き心に、この作詞は松本隆ではなく阿久悠、そして作曲大滝栄一、歌小林明、熱き心に、これも素敵ですよね。浜のバタヤン、お借りしています CD 夏よさらば、ハワイアンの CD お借りしていますけれどもね、さすがに9月になりましたので、すべてのリクエスト曲をお届けできませんでしたけれどもね、そろそろお返ししようと思っています。また次のリクエスト曲、そして CD お貸しくださいませ。ここからは連続エッセイのコーナーです。今日の連続エッセイは、こきすぎひるねんこさんの創作寓話、ウソップ物語をご紹介していきます。小冊子にまとめて届けてくださいました。どんどん増えて、バージョン今いくつ目になるのでしょうね。こきすぎひるねんこさん、私のところに現在届いているのはウソップ物語その109までありますよ。煩悩の数108を超えたのですね。その中の今日は102話ご紹介していきます。福島での
サワ、お茶の話と書きます。まあ、この読み方サワと読んだり、ある時には茶話というふうに読ませるところもこともあるそうなんですけれどもね。どういたしましょうね。今回は福島でのサワにいたしましょうか。今年の5月に作られたウソップ物語、入社して3年くらい経った頃、ずいぶん昔を思い出しながらの福島でのお話。同僚の T 君、Y 君の年末帰省についていった。行き先は福島県相馬地方。 Y 君宅で家族に温かくもてなされ、餅をついてくれた。当時は大食いだったので、つきたての辛み餅やあんころ餅をたらふくごちそうになった。後日バイ君の家族は、お前の友人はよく食べるなぁと言っていたそうだ。おじいさんはもう 2,3 日泊まっていけ、どぶろくを作るからと言い、うちのどぶはうまいぞ、いろいろ試したが新聞紙でこすのが一番だと目を細めた。翌日は T 君の実家へ行った。そこは宮城県の県境にほど近い、家が散在する里山だった。最寄りの駅から上り常磐線で一人帰宅の途に。話はここからが本番だ。列車は比較的混んでいたが、運よくボックス席に座れた。何気なく窓の外の景色に見とれていると、向かい席の人の良さそうなおじさんが話しかけてきた。学生さんかと聞かれたので、社会人で旅行中ですと返事した。おじさんの話が面白く引き込まれて話が弾んだ。そして時間があれば次の駅で降りてお茶でも飲んでいかないかと誘われ途中下車。おじさんは駅前の交番へ寄り、慣れた様子で巡査に軽く会釈して中へ。私も続いて入り、椅子に腰掛けた。お茶が出され、人通りを見ながらおじさんの話に相槌を打ちながら過ごした後駅へ。あれは何だったのだろうか。あのおじさんは刑事だったのだ。そして私を手配中の犯人と疑っていたのだ。湯飲みから私の指紋を取ったに違いない。でもおじさんはメモを取らなかったな。その後警察からの連絡はなかったな。その2週間前に東京都府中市で社員の暮れのボーナス3億円が輸送車ごと強奪される事件が発生。その金額の多さもさることながら、誰一人怪我をさせていなく、犯人の顔もよくわからない。真っ昼間の短時間の犯行という手際の見事さもあって、世間の注目を集めていた。いわゆる3億円事件だ。刑事は私が都市格好からしても犯人に近い。この年の暮れに一人旅、言葉遣いも都会の人だ、怪しい。もう少し話をし見極めるために館内の交番でと思ったに違いない。しかし刑事の勘は外れた。ウソップ物語その102は、年末の帰省の福島県相馬地方、そして宮城県の県境にほど近い里山での話、上りの常磐線の次の駅の交番での指紋騒ぎ。いやー、途中まで
なんだかウソップ物語に巻き込まれてしまいました。最後まで読みながら福島での茶話の振り仮名を当てた方がぴったりな気がいたしました。今日のウソップ物語、連続エッセイでお届けいたしました。こきすぎひるねんこさん、ありがとうございます。それでは次のコーナーは、戸塚区医師会インフォメーション、小松先生による9月は B 型肝炎についてです。戸塚区原宿の横浜医療センターで消化器内科、主に肝臓疾患の診療をしております小松達治と申します。本日は B 型肝炎のお話をさせていただきます。 B 型肝炎は、B 型肝炎ウイルスが血液、体液を介して感染して起きる病気です。B 型肝炎ウイルスは、大人が感染すると、一過性の感染である急性肝炎の経過で、その後、臨床的に治癒し、慢性化することは稀です。一方、出産時や乳幼児期に B 型肝炎ウイルスに感染すると、通常肝炎は発症せず、持続感染し、無症候性キャリアとなります。10歳代から30歳代に一過性の肝炎を起こすことが多く、その後肝機能が安定しますが、一部の方は慢性肝炎へと移行し、さらに肝硬変、肝がんになる方もいます。次に検査ですが、血液検査で HBS 抗原が陽性なら、100% B 型肝炎ウイルスに感染しています。ウイルス量は血中の HBVDNA を測定します。肝臓の炎症の程度を見るのが AST-ALT です。AST-ALT が高いほど肝炎の程度が強く、また肝炎の経過が長いほど肝硬変になりやすいと言われています。次に治療についてですが、治療の目標はウイルス量を減らし、肝炎を鎮静化させることです。ALT の値が正常の無症候性キャリアは治療対象ではありません。慢性肝炎では ALT が31以上で、HBVDNA4 以上の方、肝硬変では ALT の値に関係なく、HBVDNA が陽性の方が治療対象となります。治療薬には、注射薬のインターフェロンと飲み薬の核酸アナログ製剤があります。インターフェロンは比較的若い方で、慢性肝炎の方が対象で、通常週1回48週間投与します。治療中も効果が不十分な例や、治療終了後に肝炎が再燃する例もあり、効果がある方は 30-40% です。また、発熱、全身倦怠感など、副作用は効率で多彩です。一方、核酸アナログは直接ウイルスの増殖を抑え、肝炎を鎮静化させます。現在5種類の核酸アナログ製剤がありますが、いずれも治療効果は高く、副作用も少ないため、高齢者や肝硬変の方をはじめ、非常に多くの方が服用されています。ただ、中止すると悪化することが多く、長期間継続して服用する必要があります。最後に B 型肝炎の持続感染者は、経過が良好な場合でも、しばしば肝臓がんを合併しますので、超音波、CT、MRI などの画像検査や、AFP、PIVKA2 など、主要マーカーをフォローする必要があります。主治医の先生に定期的に受診されることをお勧めいたします。お便りコーナーです。それではまずは
秘密のアッコちゃんから。森永主催の摂食障害の勉強会に行ってきますねといただいています。ああ、もうぜひともですね、どんな勉強をなさったのか、その情報を教えてください。義理のお母さんも退院後ほとんど食べられずにすっかり痩せてしまって、でもそこからケアマネージャーさんと相談したり施設のスタッフの方と相談しながら食べるということの意欲をまた持ち始めた義理のお母さんであります。摂食障害、回復支援食というね、アイート、一旦その食材舌で砕けるように潰せるように柔らかくしたものをまた元の形に、例えばレンコンもまたあの穴の開いたあのレンコンに筑前に戻す、そんな食事なんですね。冷凍食品で送られてまいりますが、それを電子レンジや蒸し器でふかしてチンして、見た目はもうそのものでも口に入れるとふにゅってこう潰れてというね、まあ、摂食障害支援回復支援食、このアイートもすごいなというふうにね思いましたが、どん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 研究が進んでいるんでしょうね。ぜひとも秘密のあこちゃん教えてください。そしてチキンラーメンを買った際にくじ引きで2等が当たってエプロンとハンカチ、写真を送ってくれましたがひよこちゃんの可愛いイラストであります。さすがに可愛いけどって書いてあります。プレゼント用グッズとして使えますかといただきました。ありがとうございます。もう間もなく東戸塚ハロウィンパーティーが行われます。10月の28日土曜日と29日日曜日、このハロウィンパーティーの中でプレゼントとして使わせていただけたら嬉しいなと考えているところです。ありがとうございます、秘密のあこちゃん。さあ、そしてお便りコーナーもう一通はミニオンの高木さんからです。ミニオンとはフランス語で可愛いという意味のミニオン。私が今年ハロウィンで仮装しようと思っているのはミニオン。昨年は不思議の国のアリスの白ウサギ、大きな時計を持って急いで急いで時間だ時間だっていうあの白ウサギちゃんを演じさせていただきましたが、そしてその前がミニオン、バナナを首から下げて黄色いミニオン。ラジオネームルンちゃんがゴーグルも作ってくれました。ミニオンちゃんのその衣装も作ってくれましたが、そのミニオンがまた今年ね、ブーム、映画とかそしていろんな形でこうブームになっているのでね、今年もミニオンというふうに思っているわけです。ミニオンバージョン2でね張り切ろうかなと思っていますけれども、これはミニオン、高木さんはフランス語で可愛いというミニオン、で世がちっちゃいミニオンだそうです。さあ、ミニオンのミニオンの高木さんからいただきました。先日のピッカリ夏祭り楽しかったですね。501部隊もケアブラザと相談してプチ駄菓子屋学校に来ていただけないか問い合わせをしてみようということになりましたと書いてあります。スターウォーズの帝国軍コスチューミンググループ501部隊がピッカリ夏祭りに登場してね、泣いちゃう、怖くて泣いちゃう子もいたけども、そのお子さんともだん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 仲良くなっていく、そここそが楽しみなんですと
舞台の隊長さんや皆様が隊員の方が話していました。さあそしてミニョンさん、福島行き決行いたします。福島に行って子どもたちとバルーンアートで風船を膨らまして工作をして一緒に遊んできます。福島に行ってきますというね、決意がお手紙に込められています。ミニョンの高木さん、行ってらっしゃい。また報告聞かせてください。今福島でいいのかって、今こんなに経ってしまったのにと思っていたそうですが、今こそ子どもたちと遊びに来てくださいと言っていただいたそうです。今日のお便りコーナーをお届けいたしました。今日のイキイキヒットは、8月31日に行われました東戸塚駅周辺地域における認知症高齢者などの見守り支え合いについての報告をお届けしていこうと思います。スタッフの方も含め50人余りの方が東戸塚地域ケアプラザ多目的室に集まりました。心強いと思いました。民生委員の皆様、ボランティアの皆様、そして企業の皆様、学校の皆様などです。介護予防日常生活支援総合事業及び生活支援体制整備事業の推進に向けてということでありましたけれども、この東戸塚駅周辺の地域がどういう魅力のある場所であるかなどについても、みんなでグループワークして楽しかったです。また改めてご報告したいと思いますが、こういうことがケアプラザを中心として行われているということのご報告、まず第1弾いたしました。基調講演はこの番組をスポンサーとして支えてくださっている大久保総合内科クリニックの大久保先生でした。大久保先生は横浜市医師会の今理事もなさっているということ、戸塚区に3人いらっしゃる認知症サポート医のお一人でもあるわけです。今日の生き生きヒントのコーナーでした。それではミキト君のお母さんのリクエスト曲、ここでお届けいたします。笑顔の光、カホです。9月12日ハグザライフ命を抱きしめよう、お別れの時間です。この番組を支えてくださっているのは、何でも気軽に相談してください、東戸塚を明るくする医療を目指す大久保総合内科クリニック。不動産でのお困りの方は地元の笠原企画へ、人に社会にお役に立つ企業を目指す笠原企画。処方箋受付から在宅訪問まで幅広いフィールドであなたのかかりつけ薬局を目指します。土日も営業、東戸塚駅西口徒歩2分セントラルスポーツ脇平安薬局。その人らしく生きることを支援している社会福祉法人光、以上4社の提供でお送りしました。それではまた来週お耳にかかりましょう。さようなら。